おはようございます。ホームレスです。起きた。やばいな、これ。これ起きたら12時だぞ、おい。多分これね。うわ、12時半やわ。やば、だんだん起きる時間遅くなってる。ニートみたいじゃないの。まるでニートなんじゃないの、これ。このまま行ったら、昼と夜が逆転しちゃうんじゃないかな。これ、やばいぞ。これはやばい。なんとか朝起きる体に戻さねば。まるでニートじゃないの。やばいな、これ。元気をコムレスしていきましょう。アディオス。何をしよう